ちじゃ不気味度を魅力じゃ。今回はメガドライブの移植シューティングゲームジノーブをプレイしていくのじゃ。今回で一気にクリアしてエンディングを目指すのじゃ。ステージ4の肉体製造工場の次はステージ5魔物の腹じゃ。その名の通りなかなかグロテスクなステージじゃな。電動のようなラスタースクロール、不協和音のような BGM とまさに悪夢を表現するかのようじゃ。例によってスーパープレイでも攻略プレイでもないので、まあゆるりとお付き合いいただければ重々じゃ。ネタバレもありなので未プレイの人はそのつもりでな。本作のディレクターである高杉学氏はゲーム業界でその名前がクレジットされた期間が 4,5 年程度と短く、あまり詳細がわからない人物じゃ。しかし改造超人士ビビンマンでエグゼクティブリーダー重装騎兵レイノスでプログラムを担当した後、本作を手掛け、さらにランブリッサーではプロデューサーを務めるなどメサイアを代表する個性的な作品を作り上げている。ただその後はスペシャルサンクスなどが多くなり、1993年以降はゲーム業界からは姿を消しているのじゃ。手掛けた作品を見るといずれも独特の世界観がありこだわりを感じるので、非常にアーティスト肌のクリエイターだったのではと思うのじゃよ。そのままゲーム開発に携わっていればより多くの名作を生んだかもしれないと考えると惜しい限りじゃ。お、中ボスのあぐら男の登場じゃ。今わしが勝手に名付けたのじゃ。割と弾道が予測しやすいのでなんとか避けられるんじゃよ。ちなみにダメージが与えられるのは中心の弾の部分だけじゃ。回避優先でコツコツ当てていくのじゃ。よし、倒したのじゃよ。BGM も緊張感のある BGM に変わったな。それにしてもこれは魔物の大腸あたりじゃろうか。いくら進んでもなかなか風景が変わらないのじゃ。顔だらけでキモいわじゃな。体内に入り込んできた異物を排除しようとする赤血球のような敵じゃな。久々に巻物が出てきた気がするな。M だからマジックアローじゃ。あまり他の巻物も出てこないし、ケチっても仕方ないので使ってみるのじゃ。せっかく魔法が8種類もあるので出てくる巻物の数がもっと多かったらよかったな。一つの種類を3つ連続で取らないと最大レベルでの魔法が使えないため、1回のゲームで 2,3 回くらいしか最大レベルの魔法を使う機会がないのじゃよ。段数制限や時間制限がある魔法ばかりなので、ほとんどの場面で魔法なしで進めることが多くなってしまう。もっとガンガン魔法が使いたかったのじゃ。まあそれはそれでゲームバランスが崩れるというのがなかなか難しいところじゃな。死によりマシなのでとりあえず魔法は使っていくのじゃよ。あれは体内の寄生虫かなんかじゃろうか。
だんだん背景の前動というからスタースクロールが激しくなってきたんじゃよ。雑魚キャラの攻撃も激しくて辛いな。背景の前動もさらに激しくなってきた気がするのじゃ。しかも敵の攻撃も前後左右とあらゆる方向から来ているので大変なんじゃよ。バリアがないゲームなので一発で死ぬことを考えると緊張感がすごいのじゃ。ただこのゲームはその場で再開形式なのでステージの最初とか途中に戻されることがないのが救いじゃな。段機数にものを言わせていわゆるゴリ押しでクリアというのも可能なのじゃ。スクワットしながら弾を吐いてくるおっさんがいるのじゃ。相変わらずこのゲームの敵はシュールなデザインばかりじゃな。ようやくボス戦じゃ。1ステージだけで6分以上というのはさすがに長いんじゃよ。このボスの名前は不明なのじゃが、なんとなく卑猥さを感じさせるイカれたデザインなので、工場長に次ぐくらいの人気者じゃ。多分じゃが。当たり判定も大きくて、それほど攻撃も激しくないので、楽勝なところもきっと人気の要因だと思うのじゃよ。まあ、相変わらずそこそこ耐久力はあるので時間はかかるのじゃが。やっとクリアじゃ。体感的にはステージ5が一番難しい気がするな。ステージ中の雑魚キャラの攻撃がきついんじゃよ。いよいよ最終ステージとなるステージ6じゃ。ステージの背景は雲海から陽光が降り注ぐ荘厳な雰囲気を感じさせるものとなっている。そしてこのステージはいわゆるボスラッシュステージじゃ。この敵はステージ1の中ボスだった地主じゃな。BGM も最終ステージにふさわしく、勇壮さと荘厳さ、そしてその中に不穏さを感じさせる、まさに本作を表す音楽で盛り上げてくれる。途中にアイテムが出るのはありがたいのじゃよ。もしやられたとしても立て直しができるので罪にならずに済むのじゃ。そして次はステージ2の中ボスじゃ。ボスラッシュとは言ったが中ボスばかりじゃな。まあこのゲームのボスは海底船長とか壁や床に張り付いたデザインが多いので、こういう空中ステージだと中ボスになるのは致し方ないのじゃ。後半の敵に比べればこのくらいは楽に思えてしまうのじゃよ。魔族との戦いをずっと続けてきたのに、このステージの雰囲気はまるで神か天使が降臨するかのようじゃな。頑張れ翼族の若者。こいつもステージ3の中ボスじゃな。
だんだんスピードが速くなっていくのが厄介なのじゃ。どこから飛んでくるのかわからなくてドキドキじゃよ。しかも顔にしか当たり判定がないから倒すのに時間がかかるのじゃ。なんとか倒せたのじゃ。次はステージ4の中ボスじゃな。このボスも今となってはあまり難しくは感じなくなっているな。そして倒したばかりのステージ5の中ボス、油男が出てきたのじゃよ。わしがさっき命名したのじゃよ。ボスラッシュというより中ボスラッシュじゃな。アイテムは出てくるのだが、巻物が全然出てこないので、魔法の存在がすっかり空気じゃな。人気投票が1位のステージ4のボス、工場長が再登場じゃ。こいつは飛び回る振動にしかダメージを与えられないので大変なんじゃよね。こういう時のために魔法をストックしておきたかったのじゃよ。弾よけの緊張感がヒリヒリくるのがたまらぬな。倒せたのじゃ。最後くらい巻物が出てほしかったな。音楽も変わり、ついにラスボスの登場じゃ。巨大な胎児、もしくは幼虫といった感じじゃな。あくまで個人的な意見じゃが、人類の悪意を得て力を増した魔族が、今まさに神として生まれ変わろうとしている姿なんじゃないかと思うのじゃよ。ちなみに、当たり判定は腹部のここにしかないのじゃ。吐き出してくる球も誘導性能が
って厄介なのじゃが、実はこの一台はいわゆる安全地帯になっていて、このまま撃っているだけでクリアはできてしまうのじゃ。シューティングゲームの安全地帯というのはまさに砂漠にオアシスじゃな。弾幕だらけで常に緊張を強いられる本作においては余計にありがたみを感じるのじゃよ。それではあまりに面白みがないので、まともに戦ってみるかな。プレイ動画としてさすがに見栄えも良くないのじゃよ。この腹部の弱点は目のようになっていて、まぶたが開いた時しかダメージが通らないんじゃよ。やられた。もう集中力が切れてボロボロじゃ。この敵の出す弾は微妙に時期を狙って軌道を変える上にスピードも変化するので予測がしにくいんじゃよね。ここまで来たらもうご利用しでいくしかないのじゃ。なんか最後はひどいありさまだったが倒せたのじゃよ。お見苦しくて申し訳ないのじゃ。エンディングのこのシーンについていろいろと意味を考えてしまうのじゃ。主人公である翼族の若者の体から抜けていく3つの光は一体何なのか。人と魔族と、そして神の力ではないか。その力を失うことで石像となってしまうわけだが、同じような石像が背後に大量にあるということは、太古の昔から同じことが繰り返されてきたことを示しているのではないか。世界の均衡が崩れるとき、人と魔族とそして神の力をもってそれを防ぐ役割を持つのが彼ら翼族の役目だったのではないか。ジノーグの物語についてのわしなりの考察なのじゃよ。記載、中井聡氏の描く圧倒的なグラフィック。岩垂の利益師の重厚かつ多彩な音楽。それらをまとめ上げる高杉学氏の独特な世界観。本作は芸術家としての色合いが濃いスタッフだからこそ生み出せた非常にアーティスティックな作品だと思うのじゃよ。超兄貴との関連性がよく言われることが多い本作じゃが、これらのメインスタッフが関わっていないこともあり、わしはあまり本質的な部分で見てはいないと思っている。もちろんグラフィックとかのテイストが似ていたり、ジノーグのスタッフも参加はしているのじゃが、あくまで影響を受けているという程度で、超兄貴は全く別の魅力を持ったゲームだとわしは思うのじゃ。派手さや爽快さはないが、アーティストの個展に訪れて、玉よけの緊張感の中でいつしかその世界観にトリップしてしまうような、
世界観を楽しむ孤高のシューティングゲーム、それがわしが感じる技能具の魅力じゃな。この個性あふれるゲームを世に送り出していただいたスタッフの皆様に敬意を込めてお礼を申し上げるのじゃ。というわけで今回はここまでじゃ。では次回もよろしくな。